院長の私に向かって、よくもまあ急病人がどうとか、たわごとを吐けるもんだ。身をわきまえたまえ。母の勧めで受けることになったお見合いに遅刻してしまった私は、相手の父親に激怒されてしまった。私が訳を説明しようとしても、全く聞き耳を持ってくれない。この私を散々待たせるなんて、何様のつもりなんだ。息子と見合いをさせるわけにはいかん。もう帰りたまえ。この話はなしだ。罵られ続け、私の心はボロボロにされて、見合い会場を後にすることになった。ところが、このことにより、父親の病院が大変な事態に陥ることになろうとは、誰も想像していなかったのである。私の名前は坂田瑠奈。家族は母との二人暮らし。父は私が生まれて間もなく病死したと聞いている。母が聞かせてくれた思い出話と、写真の中でにこやかに笑う父の顔しか知らない。看護師の母は生活のために進んで夜勤を引き受け、疲れた体に鞭打って私を育て上げてくれた。母はもともと明るい性格なようで、どんなに疲れていても私の前ではいつも笑顔だ。そのせいか、自然に私もよく笑う子になっていた。節約のために始めた家庭菜園は楽しかったし、何かを育てる大切さを母から教わったのだ。正直、辛い思い出がないわけではない。小学校では同じ服を着回しているせいで意地悪を言われることがあったし、中学校に上がってからは年頃の女の子らしいおしゃれを我慢させられた。それでも私は母が大好きで、細々とした暮らしの中で母の笑顔と愛情に守られていたと思う。そんな母に私は感謝しているし、尊敬もしている。母は父が亡くなってから看護師になった。父がお世話になった病院で看護助手として働きながら、給付型の奨学金を利用して看護師になったのである。働きながらの勉強、しかも私を育てながらなんて並大抵の努力ではなかったはずだ。幸いにも院長をはじめ、病院スタッフの助けもあり、厳しい条件をクリアして看護学校の学費は免除されたと聞く。寝る間も惜しんで母は頑張っていたのだと思う。そんな母を見てきたことと、父の病死をきっかけに、私も看護師を目指そうと決意したのだ。誰かの助けが必要な人の支えになりたい。母に負けないぐらい勉強を頑張り、晴れて私も母と同じ看護師となった。現在は母と同じ病院に勤務している。もっとも母は外科、私は小児科に配属のため、同じ病院内でもめったに顔を合わせることはない。新米ナースと呼ばれていた当時は、学校と現場の違いや新たに学ぶこと、まだまだ勉強することが山ほどあって、アップアップだった。悪戦苦闘する私を見て、母は何も言わず、お弁当を作ってくれていた。夜勤明けで疲れているのに、キッチンに用意された朝食とお弁当を見るたびに、やっぱりお母さんなんだなと感謝感激していた。わからないことだらけでたくさん失敗もしたし、先輩や医師に注意されてへこんだことも多々あった。もう無理、やめたい、と思ったりもしたけど、患者さんからのありがとうという感謝の言葉にいつも元気をもらっていたのだ。来院当初は病気や治療に不安を抱いていた患者さんが元気に退院していく姿を見るのが最も嬉しい時である。看護師になってよかったと思える瞬間であった。そんな看護師としての苦労も喜びも知り、看護師生活にも慣れた5年目のある日、母にランチに誘われた。久しぶりに休みが重なったことだし、たまには贅沢をしましょうか。いいね。私行ってみたいお店があるの。患者さんに教えてもらったところなんだけど。最近できたばかりというイタリアンのお店だ。なかなか行くことのないようなおしゃれな店内に緊張しつつも、席へ通され、おすすめのランチコースとグラスワインを注文する。食事は評判通りで、美味しいイタリアンに舌鼓を打ちつつ、母と楽しい時間を過ごした。ルナはまだ結婚とか考えないの？食事を終えてのんびりとしていたところで、母が急にそんなことを言った。私の方へ軽く上半身を傾け、首をかしげる母の姿に慌てる。何？いきなり。
今は彼氏いないのとか聞かれるならまだしも、それを通り越して結婚の二文字が出てくるとは思わなかったのだ。私だってそれなりに恋愛経験はある。看護師の仕事が忙しすぎて私に余裕がなく、すれ違いが続けば結果的に相手が去っていくというパターンだ。恋愛自体がご無沙汰なのに結婚なんて思いつかないのが正直な気持ちである。お母さんはルナの年にはもう母親になってたけどね。確かに母は割と若くして私を産んでいる。だからといってそれに合わせることでもないと思うのだが、実はね、ちょっと合わせたいお相手がいるのよ。は？それって世間一般で言うお見合いのこと？思わず大きな声を出してしまい、近くのお客さんが振り返る。母は人差し指に口を当てて、声が大きいわ、と注意してきた。その人とお母さんはどういうつながりなの？まさか患者さんってことはないよね。まあ、知人からの紹介かしらね。なんか歯切れの悪い言い方をする母が気になる。というか、お見合いにしては写真もなく素性も教えてくれない。唯一教えてくれたのは鳥居さんという名前だけだった。下の名前すらシークレットなんて変な感じだ。母が言うには私が身構えたり先入観を持たないようにするためだという。軽い気持ちで会うだけ会ってみればいいじゃない。軽い気持ちで結婚するのもどうなんだろうか。だが全く興味を惹かれないとかと言われると気になる。世間でいうアラサー世代に片足を突っ込んでいるのは認める。このままだと出会いなんてなかなか難しいのが現実でもあるのだ。配属が小児科だから患者さんとはありえないわけで、母にしたら子育てこそ終わったわけだけど、残るのは私の結婚なのかな。もちろん無理強いするつもりはないけど、お母さんから見てもいい話だと思うのよね。うん、とりあえず会ってみようかな。返事を聞いて母はにっこり笑い、グラスワインを口にしていた。お見合いと言われてもピンとこないのが正直なところだけど、一度きりの人生の中でお見合いを経験してみるのもありかなと思った。じゃあ先方に OK サイン出しておくわね。お母さん、OK サインってちょっと違くない？まあいいじゃないの。母が嬉しそうに言う。母は明るい性格でどんな時でも笑っている人だ。人一倍苦労しているはずなのに、私は母の辛そうな顔を見たことがないかもしれない。ただ一度だけ母の表情を曇らせてしまったことがあった。あれは私が看護師を目指そうと考えた時、母に尋ねたのだ。お母さんはなんで看護師になったの？と。てっきり私は母が率直に理由を教えてくれると予想していたのだが、と聞き返すような言葉を発した後、一瞬母の困ったような顔を見てしまったのだ。そうね。お父さんのような病気になった人を助けたいと思ったからかな。その後はいつもの笑顔に戻って母は答えてくれた。その時はあまり深く考えなかったが、私が年を重ねるにつれて後悔の念に駆られたのだ。看護師になった理由を母に問うのは酷なことだったのではないかと。父の病死も関係していると思うが、一番の理由は生活のため。女手一つで私を育てるため、手に職をつけようと母は考えたのだ。ちょうど難しい年齢に差し掛かった私に、生活のためとは答えられなかったのだろう。母はやはりすごい人だ。私は一人の人間として尊敬するし、自慢の母でもある。もし今回のお見合いが順調に進んで結婚となった場合、私は母のようになれるのかな。何ぼーっとしてるの？もう当日のシミュレーションしてたりして。違うって。やだな、もう。母はクスクス笑いながらデザートを美味しそうに食べていた。母のように完璧にまではなれないとしても、できるだけ母に近づきたい。この先辛いことが起きても、笑っていられる自分でありたいと思う。イタリアンランチを堪能した後、母が買い物へ行きたいというので、ショッピングモールへ向かうことにした。何か買いたいものがあるのかと思ったら、母は私が着るような洋服ばかり見ている。春物のコートを手に取ると、これ似合うわよ。
着てみてと私に試着を勧めてきた。淡いパールホワイトの上品そうなコートだ。言われるままに鏡の前で羽織ってみる。母は、やっぱり似合ってると言ってコートをレジまで持って行ってしまった。ちょっと強引なところがたまに傷な母だ。上機嫌でコートの入った紙袋を手に戻ると、これは、初お見合い記念のプレゼントね、と私に手渡す。いいわよ。お金は後で払うから。今度倍返しにしてもらうから大丈夫よ。せっかくの母の気持ちだから、ありがとうと素直に受け取ることにした。買ったばかりの白のパンプスを合わせて、お見合いの日に着ていこう。母と二人で歩きながら、お店のショーウィンドウを横目で見ると、そこには少しだけお見合いにワクワクしている私が映っていた。それからしばらくは母とゆっくり話をすることができなかったが、先方と打ち合わせて1ヶ月後の対案の日で日程を組んだことだけ知らされた。お見合いって女性側は振り袖とか着るものだと思ったけど、お互いに仕事上がりだし、顔合わせ程度に考えてほしいとのことらしい。母は私が構えすぎないように鳥居さんという名字しか教えてくれなかったのだから、深刻に考えるのは良くないか。しかし緊張するなと言われてもそれは無理だ。鳥居さんは私のことをどこまで知っているのだろう。やはり条件は同じで坂田しか知らされてないとか。お互いに名字しか知らない状態で、もし鳥居さんが半端なくおしゃべりタイプだったら質問攻めに合うのかもなんて考えてしまった。いや、逆に無口だったらどうなるのだろうか。身構えるというよりも不安という二文字が脳内を占領し始めている。なんとなくもやっと感が晴れないまま、とうとうお見合い当日を迎えた。朝のロッカーでは同僚や先輩ナースたちに、今日はデート？とからかわれてしまった。私は普段自転車通勤だ。いつもカジュアル服の私がワンピースなんか着ていたら詮索したくなるはずである。とにかく頭を仕事モードに切り替えようと気合を入れて頬を両手で軽くパチッと叩いた。そのせいか普段と変わらず看護業務をこなし、大きな問題もなく定時を迎えられた。交代の申し送りを済ませロッカーに向かおうとすると、同僚が母から伝言を預かっているとメモを渡してくれた。嘘。どうやら急患が入り、母は帝国に帰れなくなってしまったらしい。後から向かうとは書いてあるが、急に心細くなってしまった。母が一緒ならと思っていたのに、いきなり一人で会いに行かなくてはならないなんて最悪だ。しかし、急患なら仕方がない。もたもたしてると遅刻してしまう。私はロッカーへ急いだ。もともと薄いメイクなので、化粧直しもそこそこに、足早に駅へ向かった。久々に履いたパンプスが爪先を容赦なく攻撃してくる。こんな時はタクシーを使う人の方が多いかもしれないが、電車で間に合うならタクシーを使う必要はない。やはり私は倹約家の血を引いているのかもと、爪先の痛みに耐えながら笑ってしまった。目的の駅は5つ目だ。さすがに足を休ませたくて、空いている席があれば座りたかった。この時間はまだ空いているし、混んできたら席を空ければいいだろう。席に座り、小さくふーと息をついて、正面を見ると、眉間にシワを寄せたおばあさんが見えた。なんとなく気になり、そのままおばあさんを見ていると、やがて片手をおでこに当て始め、徐々にかがみ込むように、上体を前に倒し始めたのである。私は立ち上がり、どうしました？大丈夫ですか？と声をかけた。おばあさんは途切れ途切れに、頭が痛いと頭痛を訴えてきた。息が苦しいとかないですか？吐き気はありますか？もし脳疾患系だったら危険だ。私は次の停車駅で一緒に降りようと促す。ただならぬ事態に何事かと車内がざわつき始めたその時、どうしました？と男性が声をかけてきた。頭が痛いらしいんです。次の駅で降りて救急車を呼びます。その男性はおばあさんの耳元で、聞こえますか？など呼びかけている。電車が止まり、その男性と一緒におばあさんを降ろした。近くにいた駅員さんに事情を説明して、協力を要請し、救急車を呼ぶ。すると、
付き添ってきた男性が私を見てにっこりと笑った。何か大切なお約束があるように見えますが、ここは僕だけで大丈夫ですよ。そう言われて自分の格好を見る。確かに見るからにこれから予定がありますといった感じだ。あ、でも、戸惑う私に男性は、意識もあるし、僕が付き添うので大丈夫ですよ。と気を使ってくれているようだ。時計を見ると約束の時間ギリギリだ。それでも看護師として具合の悪い人を放ってこの場を離れるのはどうなのか。どうすべきか迷っていると、本当に大丈夫ですよ。と私の背中を後押ししてくれた。申し訳ありません。後のことよろしくお願いします。男性にそう告げて軽く頭を下げると、私は次の電車に飛び乗る。目的地の最寄り駅に着くと同時に必死に走った。ホテルのエントランスに到着した時はかなり息が上がっていて、少し呼吸を整えないとうまく喋れそうにない。エントランスからロビーを目指し、周囲を見渡すと、不機嫌そうな顔の中年男性が目に飛び込んできた。一瞬ゾッとしたが、男性は一人でいた。一人でいるなら違う人かなと思い直して、再度周りを見ていると、その不機嫌そうな中年の男性が近づいてきた。失礼だが、あんたが坂田ルナさんかな。はい、坂田ルナです。血の底に響きそうな低い声で話しかけられて萎縮してしまった。だが、それで終わらなかった。私は鳥居の院長で歩の父親だ。一体いつまで待たせるつもりなんだ？時間にルーズとは何事かね？この人が鳥居さんのお父さんか。しかも病院の院長でいきなり怒鳴られた。申し訳ありません。電車の中で急病人がいたので。深々と頭を下げて謝罪し、一連の事情を説明しようとしたが、その前に鳥居院長が怒鳴った。ああ？急病人だと？散々待たせた挙句に嘘の言い訳をするつもりかね？そんなつもりは。君はナースだったな。院長の私に向かって、よくもまあ急病人がどうとかたわごとを吐けるもんだ。身をわきまえたまえ。本当なんです。信じてください。信じるも何もない。私は待たされるのが嫌いなんだ。どんなに私が訴えても全く聞き入れてもらえない。一体君はどんな教育を受けたのかね？困った時は適当に嘘をつくように親御さんに教わったのか？泣きそうになる私を責め続ける。軽いめまいがして頭の中が真っ白になり、弁解する気力すらなかった。もう結構。この私を散々待たせるなんて何様のつもりなんだ。息子と見合いをさせるわけにはいかん。もう帰りたまえ。この話はなしだ。詳しい事情を聞いてもらえず、ひたすらなじられ、嘘つき呼ばわりまでされて、私は立っているのがやっとだ。最後の気力を振り絞り、本当に申し訳ありませんでした、と告げて、きびすを返そうとした。その時、ルナ、どうしたの？母の声が聞こえてきた。目に涙をためた状態で振り向くと、母が目の前に立っている。こらえきれず母に抱きつき、声にならない声で事情を説明した。母はひたすら、と私の話を聞き、大丈夫だから、と優しい声で私を慰めてくれたのだ。恐る恐る鳥居院長の方へ目をやると、なぜかうちの病院の鈴木院長がいて、鳥居院長がヘラヘラと何やら挨拶をしていることに驚いた。母はそんな鳥居院長の方へ近づく。うちの娘は嘘など申しておりません。母が声を荒げて訴えた。ほう、お宅がお母さんですか。我が子をかばいたくなるお気持ちは察しますが、信じられんものは信じられんのですよ。鳥居院長はちらちらと鈴木院長の顔色を伺うような素振りを見せている。父さん、彼女は嘘など言ってないよ。そこへまた別の声が聞こえてきた。声の主を見てさらに驚く。なんと、先ほど電車内で救護したおばあさんに付き添ってくれた男性だったのだ。ルナさんですね。鳥居歩です。うちの父が大変失礼なことを言って申し訳ありません。父親の非礼を詫びた後、あのおばあさんのことを聞かせてくれた。おばあさんには片頭痛の持病があるらしく、気圧の関係で
今日は特にひどくなってしまったらしい。うちの病院の診察券を持っていたので、病院まで送り届けたそうだ。病院を出るときにタイミングよく、出際の母たちと会って一緒にここまで来たということだった。最悪なこの状況の中で、その話を聞けたことが唯一の救いだ。大事に至らなくて本当に良かったです。涙を拭いながら自然と笑みがこぼれ、歩さんも笑い返してくれた。父さん、今の話で分かっただろう。ルナさんが遅れたのは不可抗力。ましてや、人命救助で遅れたんだよ。なぜ彼女の話を最後まで聞かないんだ。鳥居委員長はやや困った様子で、次に出す言葉を探しているようだ。そこで、場を静観していた鈴木委員長が静かに口を開いた。鳥居さん、あなたには失望しましたよ。鳥居委員長は、はというような感じで何を言われているのか要領を得ない顔をしていた。鈴木委員長がさらに続ける。鳥居委員との業務提携は見合わせる方向とさせていただきたい。そんな、病院が潰れてしまう。鳥居委員長が慌てたように叫び、それから私のことを横目に睨んだ。急病人を助けてたとか言われても、こんなナースの話を信じろなんて無理ですよ。それに、提携の件とは関係ないじゃないですか。こんなナースですと、関係なくはない。私はここにいる坂田真美さん、つまりルナさんのお母さんと再婚予定です。いわば、ルナさんはもう私の娘同然だ。鈴木委員長の言葉に鳥居委員長は目を丸くした。そう、まだ正式な発表はしていないが、鈴木委員長と私の母は近いうちに再婚することになっており、私は鈴木委員長の娘になる。大切な娘を信用しない相手と業務提携などできるわけがない。待ってください。それは、この事実はさらに鳥居委員長に打撃を与えたようで、しまったという表情が伺えた。父さんは昔からそうだ。相手の話に耳を傾けず、一方的に上から目線で物を言う。そんなだから患者さんもスタッフも離れていくということがわからないのか？予想外の鈴木委員長と息子の言葉に鳥居委員長は青ざめてしまった。温厚で物腰の柔らかい委員長が怒りをあらわにするのを初めて見た気がする。私にとって病院スタッフとはみんなかけがえのない仲間であり、家族も同然です。歩くんの話が事実なら、あなたと私では方針が合わないようだ。鳥居委員長はなすすべなく、その場に膝から崩れ落ちてしまった。そうして、とりあえずその場は解散という形になったが、後日、改めて歩さんと会うことになった。鈴木委員長は歩さんの人柄や医師としての腕を高く評価していて、私の相手にどうかと母に勧めたとのこと。これがお見合いの種明かしだ。あのおばあさんがルナさんのことを白衣の天使に助けてもらったみたいと言っていましたよ。昔は看護師のことを白衣の天使と言っていたと母から聞いたことがある。母に買ってもらった白いコートが白衣に見えたのだろうか。天使だなんてそんな風に言われると照れてしまう。あの時のルナさんの対応は素晴らしかったです。医療に従事する者として自分より相手を優先する行動を取られたあなたを尊敬します。あの時はひたすら目の前にいるおばあさんのことしか考えられず、お見合いなんて頭からすっかり飛んでいた。看護師である以上、黙って見過ごすわけにはいかなかった。僕はやっと殻を破って出てきたばかりの新米医師ですが、ルナさんのおかげで迷わず行動を起こせました。感謝しています。ありがとうございました。そう言われて余計に照れてしまった。それから歩さんとは志が同じだと分かり、私たちは自然と惹かれ合っていた。やがて正式にお付き合いが始まり、結婚の話も進んでいる。その一方で、鳥居委員長の病院は経営難から脱することができず、閉院となってしまった。しかしながら、歩さんのことは、鈴木委員長がその腕と人柄を見込んで、うちの病院へと引き抜き、同じ職場で働いている。今、私たちは結婚式場とハネムーン特集のパンフレットを見て、今後の打ち合わせをしている。ねえ、歩さん、ちょっと思ったんだけどね。どうした？私が白衣の天使なら、あのおばあさんは恋のキューピッドだよね。私の言葉に一瞬、きょとんとした歩さんだったが、すぐにクスクスと笑ってうなずいた。
そうかもしれないね。運命の出会いに感謝だ。私たちは見事恋の矢にチクンとハートを射止められてしまったというわけだ。歩夢さんは医師、そして私は看護師として、これからも病気に悩む人々の力となり、永遠に同じ道を歩んでいくと誓い合ったのである。